secular ethics shedi de gareslam na zomulin de ga ya da tana sho ge jo na shi ri chu yu mong gu ja ri za de yin du chamba de zawa sian di ya ge dong ya chu lu sam lo sung gu ya ri de yin me du zan ne chamzi ya ge dong ya ge tab shi jig di TSD religion 지도 가봐도 되겠는 추기 찍체 다야 탑람 찍디 지도 가봐도 면도 교단 제비 땡중 다 땡중 말에 다 교단 제비 타는 라치 law causality 다디 젠더 부디즘 any 상자 philosophy 동부치기 지도 가봐 하는 거야 말에 그래서 디스무티기 야 참지 야르게 도나디 law causality 타네 셔디게 다제네 점을 디간이야 믹스 철이야 도나 매겐게 미 강상 먹고요 자 디네면 이르잖아요 다 출루 그저기 다 자시면 예배 이내 유니버설 차피야 요마래 지금 타다겠다 가서 우리 켜야지 카우사래 자 딘데 인도산에 출루카 디디게 심마샤사디 human value 간로디가 미 현지기다 연대 간에 참지사 디토는 로디가 자 디토는 샤베이나 출루 매겐디들이 겹쳐야지 자 딘데 인도산에 믹스 최대다 만들어졌지 아니 여러 제바 상고사의 야기가 동야지 다디 세쿨러 하는 드라지 그래서 이제 내디 메마 망소 계시잖아요 저디 세쿨러 에티크를 셔디 そこで、今から皆様方にお話ししたいと思っているのは世俗の倫理観に基づいた他者に対する優しさと思いやりを高める方法ということについてお話ししたいと考えています。で、今日の午前中もお話ししましたけれどもこの世界の中には非常にたくさんの種類の宗教が存在しています。でその全ての宗教が共通して説いているのが愛と慈悲の心すなわち人に対する優しさと思いやりを高めていくというこの方法論をそれぞれの宗教に基づいて説かれているわけなんです。そこでこのような他の人たちに対する思いやりを高めていくための方法論には3種類あります。まず第一の方法というのは神と言われるようなこの世の創造主を受け入れている宗教の人たちがとっている方法論ということです。そして第二の方法というのは私たち仏教徒そしてジャイナ教そして古代インド哲学学派の一派であるサームキャという学派がありますけれどもその中の一派が共通して説いているのは神というものを信じることをせず因果の方を信じているという人たちのとっている方法論ということです。そして第3番目の方法論というのがこの世俗の倫理観に基づいて愛と慈悲の心を高めていく方法ということになります。でこの第3番目の方法が非常に大切なものであると思うのはなぜかと言いますと宗教的な方法論に基づいてそのような愛や慈悲の心を高めていくということをする場合この世界の中には一切の宗教に信心をしていない人たちというのもたくさんいらっしゃるわけなんです。でその方たちを包含することができないということからユニバーサルな意味においてこの一人の人間として生きていくということを考えた上で一人の良き人間としてどのように私たちの人間的な価値を高めていくことができるか私たち人間の持っている良き資質を高めていくことができるかというお話をする場合宗教に信心をしている方であってもしていない方であっても全ての方に対するアドバイスとしてのお話をすることができるからなんです。ですから私たちは人間として生まれたからには一人の良き人間として生きていくということをすることによって他者に対する優しさと思いやりを育んでいかなければなりません。ですから宗教とは全く無関係な立場に立ちまして私はたくさんの方々にお話をさせていただくときはこのような世俗の倫理観に基づいてお話をさせていただいています。はい。
但连中国的开始个出着的，开始的就艺术出着的开始个，secular 是呢就确了呀，没够不是说去，就那个样好开始领个多，对嘛嘞？那样的 secular 是呢，假个老当家个人个空虚多啊，对，确台湾每个人做嘞，因为可能样就空虚不起来去。파르브 따와면 저 요들이 견주세. 이내 따와든 징겐리야 그십치 다지. 근데 야가 리스토가 룩스스토가. 자, 근데 인도 내한테 시대에 저 삼월로 그십치. 춘디 야가 네 도가서 계속 가게 맵지. 저 삼월로 그십치. 소소수 취냐면 차는 소소수 밤에 취가 있는 디체샤나. 디민기 최 삼으로 그십체. 대다 첩지 최 맹연솔이네. 그래 미인배 차네. 근데 그걸 좀 탑단지야리. 디 지구르차지. 근데 인데 군리야 즉 잠지치대야. 여러 제거야 생긴다. 디 세컬러 에틱스야디 적용을. そこで、この世俗のレベルにおける倫理観ということですけれども、私の知っている方々の例えばイスラム教徒そしてキリスト教徒の方々の中にはこの世俗的なということを申し上げると一種の宗教を嫌った人たちのことを意味するように誤解している人たちがいるようですが、実はそういう意味では全くありません。例えば私が住んでいるインドの国のことを考えてみますと、過去何千年もの歴史の中でインドの中にはさまざまな宗教が存在していたわけです。そして宗教に一切の信心をしていない人ももちろん存在しているわけです。ですから宗教に対する信心のあるなしにかかわらず一人の人間であるということから全ての人に対する尊敬の気持ちを持つことが大切であるということを私は常にお話ししているわけです。ですからもし宗教に信心をしている人であるならばその方が信心しておられる宗教に基づいた哲学的な見解というものがあると思います。ですからそういった哲学的な見解に対する批判をしても構いませんけれども、すべての宗教に信心をしている方々に対して心からの敬意の気持ちを持つということが非常に大切なことだと私は考えているわけです。ですからこの世の中にはたくさんの宗教が存在していますけれども、一般的に見てこの宗教がいい宗教でありこれは悪い宗教であるということは決めることはできないわけなんです。各自に見合った一番合った宗教というものがその人にとって最高の宗教となるわけであり、自分の信心している宗教に信心を一点にするということが大切ですけれども、自分の宗教信心している宗教以外の他の宗教の人たちにも心からの敬意を払うと尊敬の気持ちを持つということは非常に大切なことだと思うわけなんです。そして宗教に信心をしていない人に対してであるならばその方々も一人の人間としての権利を持って生きておられるということを考えるならば、私たちは全ての人に対して正直でそして一人の良き人間として対処していくということこそ今必要とされていることだと思っています。だって또 싸움다나 김제 숨고서 통도 김제 지역이 수학자 즉 가서 우리 그게 깨네 야 창론 지도자네 말로서베 아니 현식이 제외 깡거야지 다 밑으로 내내 제니 제만 타네 많이 담겨 많이 그게다 제외 깡돼야지 전주 줘야 되려도 와 전주 먹고지 말로 때네 속아야지 답자 지우도 나래 샤드 지우 나래래 매 수도가 사진에 있는 자네 디즈릭디 정신기 biological factor 즉 자와 춘주간의 현지 라는 자와 체시가 되게 초화의 흉성부 흉부셔야 되지 된대그 초 예등에기 소샤디 샹리네 자와 체하기 그게 박자로 숙체해야 되지 그래서 일본도 와 여조 저들 그日本日开始阿美广东
아마 탄루도 봐. 뭐분이 좀이야 하나면 야 말해. 부 르베부디디 코란도 소소소 랑고 땡셰 소소 랑고 템바 치아마도 현식이 돼야 수급도 봐. 내주리데 페나 부지다 아마디 님도를 샤베이나 패지 부다 부다 아마 이자로 편중은에 패지 자 야마를 생기 가르스는 그런 바이올로지컬 풍부 조다로 거라 부고 그래 라고터만 봐도 디샹기 속어야 매겐지 소야 매버치기 그런 정신이 차지되잖아요 패지 자데 아유 생기 자 이제 인도사는 가서 미 말을 때는 속도가 말을 때는 다 가서리 그게 매 쇠고야지 이제 이번 인도사는 가서 랑체서 지 현지出자와 전에 소소의 시우지기 이츠거야 이제 이번 인도사는 랑라 지 내서서 파자와 자사지 누가 수차이 되지 어디 김진직식 지점기 충집에 들라 많이 제 땅 숙차이나 진짜 미디 생기 딩리야 지심 가서 소소수 이지자다 지금 진나로 된 용어지 충중거리야 많이 자와쳐야 되기 펑체 지금 자와 매대에 서로 제 초르잖아 매베체니 대행이 부두제 그리야 로베 그돌 지금 정신 그 셈나로 미신다 통나 지금 이 마치서 지금 르마케서 지금 셈나로 진나지 그뒤에 용대지 패지요 근데 이tembe 수죠 삼로 뭐지 미즈거라 더 지강해 되지 뒤에서 나오고 있어요 そこで、まず、これらの世俗的な倫理観に基づいた愛情を育まなければならないということの理由のまず理由には3つありますけれどもその最初の理由から説明していきたいと思います。でまず私たちはみんな命がある生き物の一つであるわけです。そして例えば私たちのような哺乳類のような生き物である場合には私たちはお母さんのお腹から生まれてきてそしてお母さんの愛情に育まれることによって大きくなってくるという育ち方をしているわけなんです。そしてたくさんの動物たちが私たち人間と同じような育ち方をしています。つまりお母さんに依存しそしてお母さんの母乳をもらって大きくなるという育ち方をしているわけであり例えば鳥たちのことを見てみても母である鳥は子どもたちにご飯を運んでやるというようにちゃんと愛情を込めて子どもを養っているということを見ることができると思います。でこのような母から受ける愛情というようなものは生物学的に本来的に存在しているものだと思います。つまり私たちが本当にまだ自分一人で独立することができない段階から私たちはお母さんの愛情に包まれて大きくなってくるという生き物の一種であるわけなんです。でもちろん皆様方の国である日本にも亀がいると思いますけれども亀の中には例えば母亀は卵を産むとそのままどこかへ行ってしまってで子供は自然に卵から一人で帰ってそして自分一人の力で最初から生きていくという類の生き物たちも存在しています。しかしそのような場合には子供は自分自身の力で最初から大きくなっていきますので誰かに面倒を見てもらって大きくなるということをしていません。そのような類の生き物である場合はたとえその後子亀と母亀を一緒にするというようなことをしてもお互いにの愛情というものはあまり感じられないのではないかという気がします。これはいわゆる生物学的な要素からの反映としてそのような違いが出てくるのではないかと思うわけなんです。つまり他の生き物に全く依存せずに自分一人で生きていくことのできる類の生き物たちの場合にはそういった部分がより少ないのではないかと思われるわけです。しかしながら私たちのような人間の場合には母という存在あるいは母に代わる存在に十分に愛を注いでいただいて
育ってきているわけです。そのような場合にはごく自然に私たちはこの人生を始めたその時から自分以外の人に愛情を与えてもらうことによって満足し幸せな感覚を得て大きくなっているわけなんです。ですからそのような人の場合には自分もまたそのような愛情を相手に与えることができるような人間として育っていきます。ですから例えば小さい頃に幼少の頃にお母さんからの非常に十分な愛情を受けて育った人たちの場合にはその人の心の中に心の底からの人を信じるということができる力が備わっていてそして恐怖や不安というものがより少ないと言われているわけです。しかし一方でその逆に小さい頃からお母さんがおらずそしてお母さんに代わるような方からの愛情も受けていないような育ち方をした人の場合にはどちらかというとその心の中に他の人がどうしても信じられないとか恐怖感そして心配や不安というようなものがたくさん存在しているというように言われています。そしてそれによってどちらかというと体もあまり強くなかったりそして人生をあまり幸せに過ごすことができなかったりすると言われています。大家呢，现在你们的人性高头制作难度对了，这个经常这个强制操学生不用的经常做人性基本的，这个班上其他产出是买不起，刚刚也不行的，可能经常没得的这个我那谈的那个早也对吧？等着结不行呢，经常的基本要的，经常对出不是，完全不是也不行呢。kim이 되든 난사 찍찍이야 려라마 캐서로 찍찍이로 차도 위에서로 랜심 위에서로 제베이는 김산디 기분이야 가고 싶다. 자상가 디기사디 또 그다음에 자지였으디 디기용도가 자지면은 무연의 디기용도가 미타나셔 그저 럽춤들이 자 디네 인도산에 지 미생 자와생이 시라 자치고 힘이지. 최치매 계셔다. 주 군조 계셔다. 최 계셔게 말이. 말도 뭐이는 주거라. 지금 자지야나 디지야지. 변한가랑저 지 녀수 되었으니. 자 깔라카드 그걸 때문에 녀수 되었으니. rest, relax. relax를 주자네. 뭐도디 심 흘려지 돼야 들어. 수급에도 그 대연에 셈나노는 남자 쉬쉬베이는 릴렉스 용문도 봐. 셈나는 지금 셈제 쉬쉬다. 야는 셈나는 배 나게다 차도라들 쉬고 지금 뭔도 주대베 물론 엔도스 대비는 계속 팀도 봐. 자상가 릴렉스야 레스트야 뭐도디 삼부 흘려지 돼야 레스트도. 자 나는 지단 레스트야 개집으고 개집으야 레스트야디 셈 흘려지 돼야 레샤마도 수고도 스텝치고 렘도. 자, 디네 인도산에 셈 흘려줘야 생애디 셈 나도 참지셔야 되겠다. 지금 예고를 도서 해야 되겠다. 이디 지금 소소 이치버도 르케르 디네 챤이 자와 챤 쿠르유로 주모이나 녀스티도. 자, 다른 아주 common sense로 또 삼다나 최세기 지 가서래 디기잠 모임 봐. 그래 초용기 디기도 삼다면이나 자와서디 쉬우지 개심이 뭐지. 미주랑을 자와 용어를 야를 랑게 봐 자와쳐. 랑게 자와 마셔비시 미리야 배 도단체 대비인데 미주 자와차 가고사로. 냥 소소문에 봐. 하선 남다치 자와치다. 가셔 내지야. can사람들이 용 쓰기를 마도 실제 다른 점에는 둔두질을 이네 파 자와치는 수 가고치도. 어디 도시는 common sense도 해주시다. 참지사야지 쉬우지 개심 뭐 이봐. 김산나는 개심 뭐 이봐. 지도나는 개심 뭐 이봐지 통투야도.
そして第2番目の理由について説明したいと思います。で、私たちは社会生活を営んで生きている生き物なんですけれども、まず一番小さな単位で考えるならば自分たちの家庭というものがあります。そしてもし各家庭の中に家族のメンバーの同士の中でお互いの愛情が非常に深いものがある場合、その家庭というものは自然に非常に幸せな家庭ということになります。そしてたとえ経済的に余裕があってそして社会的な立場や権力などがあったとしても、そのような家族の一員同士の間に心からの愛情がない場合、その逆に嫉妬心や競争心や相手を信じることができないような気持ちがある場合には、その家庭は幸せな家庭だということはできません。ですから私たち人間の幸せというものを作り上げていくときに、この愛情、お互いを思いやる優しさというものがないと、どれだけたくさんのお金があってもその人、そしてその家庭というものは自然に不幸なものになってしまうわけなんです。ですから私たち人間というものの心の中に他を思いやる気持ちがあるということが自分自身の幸せへとつながっていく大きな要素となっているわけなんです。これは来世の話をしているわけでも、神様の話をしているわけでも、宗教的な話をしているわけでもありません。これはごく普通に私たちが一人の人間として生きていくありようのことをお話ししているだけなんです。そしてさらに最近ではこの世の中で非常に休息を取る、リラックスをするということが大切だということをあちこちで言われていますが、この休息をするということは単に体を横たわらせて休んでいるということだけを意味しているのではないわけなんです。一番大切な要素は何かと言いますと、自分の心の中がリラックスしていて、心に何の心配もなくゆったりした状態でいるということを本当の意味での休息と呼んでいるわけなんです。つまりたとえ横になっていてもあちこちこう寝返りを打って心は心配事でいっぱいで、他の人に対する嫉妬心があったり、あるいは傲慢な気持ちがあったりとするようなそのような状況であるならば、たとえ横になっていてもそれを本当の休息をとっているということはできないわけなんです。ですから何よりも大切なことは、自分の心の持ち方をリラックスさせて、そして自分の心をゆったりと休ませるということが必要であり、そのために何が必要かといいますと、自分の心の中に他の周りの人たちに対する思いやりと優しさがあるということ、そして自分を取り囲んでいる人たちを信じることができるということ、このような心の状況にある場合、私たちの心は本当の意味で休息しているということができるわけなんです。で、このお話は非常に常識的なレベルの話ですので、どなたにも共通して理解できるレベルの話だと思います。ですからこのように一時的な問題というようなことだけではなく、全ての角度から考えてみるならば、私たちが他の人たちに対する愛情や思いやりを持っている場合、自分の心も自然に安らいだリラックスしたものになるということが理解できると思います。そして他の人に対する思いやりや愛情を持つためには、自分自身をまず愛するということができなければなりません。自分自身を大切にし慈しむということができない人に他の人に対する気遣いや優しさをかけるということはできないことになってしまうからなんです。で、愛情というものはたとえ人間同士だけではなく、例えば私たちが飼っている動物たちに愛情を心からかけてやると、動物たちでもそれをきちんと理解して、それに非常に心から喜んで反応をして示してくると思います。これは本当にコモンセンスというか常識的なレベルで理解できることだと思いますので、このような一つの家庭一つをとってみても、お互いの間に優しさと思いやりを持つということがいかに大切なことであるかということを理解していただくことができると思います。はい。だってね、今日そばで벌거 중에 세리가 나라. 지금 샘을 신내 도나셔야 지금 온데도. 제가 대별로 순줄 하즈링이야. 세리부님도 돌린션 구두셔야인데 제요. 돌린셔에 시루 심을디 카카시도 코스모로지 직체. 되네 뉴로바이올로지 직체. 되네 subatomic physics, including quantum physics,
tene psychology ti shibu ji na la ji nang shu da ji nang shu da chen ri chen ku du cha de yong de nang shu tung bu sum che to ju wa chi chou do wa nang shu ni xia xia ba xia ya de nang shu shung ni xia ba de ine ko ra ngo ru de ngo bu ne su de xe yo ma do lang zhe tor che ge ji ma che che den de ge ji ge ma che ko ra ngo bu ne su ga ri mo ku zai ju xia ji di science ra de xia 되네 동부 니버디 티실 샤베 털라 이니 떠주지 배나 계지 집에 메다고 쓰는 남배 따와시도가 다디 뭐유네수 계지 집드라 티실 샤베 털라 또디 둠지 잡유인데 계지 집에 더니리 사게 메다고 따와들래무도 다되네 시 뭐유네수고 편주 때는 주장의 지 편주 때는 중대비 지면 인도산에 데이터라 돈 때문에 남배 떠도 땡신 잡은 중앙사에 떠도 차서 그래서 어디서 제디 거라 상당한 게 이렇게 말해 그런 거에 내서기 아니 심주체니 돈 접셔지 근데 다 떠도 직체 다 담바시 떠도 슬라베이나 티셔도 되는 거야 다 전에 말이네 남주랑게 다 청주 있습니다 돈이 다 고매하신 게 드르다 다 최고 체 동부숨 최초기 자, 이리전에 천리군님돌이야. 다 낭션의 셰셰베 천리과디 천리군님돌 구두샤 다 런던 로드니 제대기요리. 아니 천리고서 도나철철 철신체 낭션의 셰셰베 샘기 남샤디디 시우지 가보치도. 다 진짜기 천리고서 그게 딱세세다. 무슨 그게 다 레벨 빠르게 서로 진짜기 타네 딱세세 인도산에 지금 샘기 정다 제배이나 아니 르불이야 조두게 되지 레벨 레벨 조두게 되지 도든님부디 샘 잠지 예배 삼로 잠지도 검지 삼담배이나 시거디 잠치 미드 자와디 차리 야르치 아니 지 마인드풀니스 데 sometimes 안에 롭종 시디 참바 때문이지 롭종 가르쳐면 있는 참바벽에 때문에 돼야지 딘데게 타네 판도 여드비지 당사 아메리카리아 라브카 카시시 유니버시티 카시시 위스콘신 사드 다가는 신 에머리 유니버시티 달라스오베다 유니버시티 코로나 무슨 딱지식이야 리서치 저 dumde kala kansam sabu tayumdo sa dine indusane 강다 심 혈류 주모이나 류대유 이러지 셈을야지 콩로다 나게들 숙청부 양양견 대비나 류기 중어도 축되게지 시도와 지금 어디 드즈 김제 전에 어디 김제 숨부터네 최명의 미리야 잠지다 로 혈류지 되었으니 개침부 이미지기 모두 제도도 하디 어디 조 김제 디숨부터 장네 되네 타네 다 최캐라네 만나네 소신 대바래 가다 잠지셔야 돼 미지 인신절로 고고도 사과를 미지소 써야 돼 소셜 애니멀 지소다 가서 그래 차들이 전에 잠지셔야 돼 내봐도 고고도 세네 다 도시를 시티게 다디 secular way to promote secular ethics. その次に第3番目の理由についてお話ししたいと思います。で、第3番目の理由というのは科学的な裏付けがされているということです。で、私は過去約30年間にわたって科学者たちとの対話をするということを定期的に行ってまいりました。で、そのようなことの中で科学者たちがこの仏教の心の科学の面に関心を寄せている人たちがどんどん増えているわけなんです。で、科学者たちと仏教との間、特に仏教の科学の側面に関してということですけれども、その中には4つの共通したフィールドがあります。で、その第一がコスモロジー、宇宙論ということ、それからニューロバイオロジー、神経生物学という面、
それから物理学、特に量子力学のような分野です。そして第4番目の分野が心理学ということで、この心を扱う分野というところが特にその関連性が強く出てくるわけなんです。で、私たちの勉強しているこの仏教には3つの顔があるわけです。仏教の科学の側面における顔、そして哲学的な面における顔、そして仏教の修行としてのから見た仏教としての顔というこの3つがあります。そして特にこの仏教の科学的な顔の中には実際に全てのこの世の中に存在している現象というものはどのように存在しているものなのかということに対して真実を探求するということを行っているわけです。ですからその意味において近代科学の科学者たちとの共通の分野がたくさん出てくるというのはそのような面から出てきているわけです。そして仏教の第二の顔である仏教の哲学的な面について少し説明させていただくならば、仏教では例えば無常を説いています。一切無常ということを言います。つまりこの無常の中にもさまざまなレベルがありますけれども、仏教の中で特に強調されて説かれているのは刹那滅という言葉がありますけれども、この一瞬ごとに物事は生じ、そして滅している本質を持っているものであるということが言われているわけなんです。それに加えまして、今日の朝からお話をしてきました空の見解というようなもの、つまり空の見解というのは全ての現象は他のものに依存して存在しているものであるというものの考え方になっているわけです。つまり他のものに依存しているということはすなわち仏教の見解を代表する縁起の見解ということが出てきます。つまりこのような縁起の見解というものは物の良し悪しのお話、この見解が優れているというような意味ではなく、単にこの世の中に存在している全てのものはどのように存在しているのかということを探求した仏教的な哲学の見解となっているわけなんです。そして今日の朝もお話ししました書店法理において釈尊がお説きになられました4つの聖なる真理というようなものももちろん仏教の哲学としてのお話となっているわけです。このような部分が第二の仏教の顔である仏教の哲学的な側面の顔となります。そしてもちろん第三の分野として仏教の教えを実際に実践する部分というのが仏教の修行の部分となってきますけれども、科学者たちが特にこの仏教の科学の面に最近関心を持つ方が次第に増えているわけなんです。つまり私たち仏教の中では私たちのかき乱された心を鎮めていくという方法論が説かれていますので、私たち人間の感情にはどのようなものがあるのか、そしてそれぞれの感情がどのような機能をしているのかということを非常に詳しく仏教の経典の中で説かれているわけなんです。ですからそのような話を聞くことを科学者たちは本当に好んでますます高い関心が寄せられるようになっているわけなんです。そして科学者たちはもちろん科学的なフィールドの立場から私たちの脳細胞を調べるということをしています。で、脳細胞を調べてそして写真を撮ったりさまざまな研究結果として私たちの意識というものとの関連性を最近は探っている科学者も次第に増えているわけなんです。つまり仏教の教えの中では私たちの心の持ち方をより良くしていくということによって脳細胞にも変化が生じるということを共同研究の結果最近では昔は科学者の方々は全ての意識というものは脳細胞からしか発生してこないという考え方をしていたわけなんですけれども、長年にわたる仏教との関連性によって最近では意識の変化によって脳細胞も変化するということを受け入れ始めている人たちも出てきています。ですからこのように私たちは自分の心を訓練する、自分のかき乱された心を鎮め、そして自分の心の中に愛と慈悲の心を高めていくということによって私たちは他の人たちとのより良き人間関係を築いていくことができるということが分かっているわけなんです。そしてもし自分自身がより注意深い人間になることができたならば、それももちろん自分の心を訓練するということによって成し遂げることができるわけなんですけれども、そういった注意深さがある人の場合にはたとえ同じ勉強をしていてもその勉強がより効果が出て
効果的な勉強をすることができる、そしてより安定した人間になることができるというような効果が上がっています。ですからそのような心を訓練するということが私たち人間の脳にもより良き影響を与えるというような研究が例えばアメリカの大学の中ではウィスコンシン大学、エモリー大学、そしてスタンフォード大学もそうですけれども3つの大学を主な大学としてそういった心と意識の脳の関係というもののリサーチが進んでいるわけなんです。でそういった科学者たちの研究結果から非常に明らかなことは、私たちの心の中が非常にリラックスしていた状態の場合、それは私たちの健康維持のためにも非常に大きな影響力を与えるということが言われています。でもし私たちの心の中に怒りや嫉妬や傲慢な気持ちなどがあるときは、自然に私たちの肉体的な要素のバランスも崩してしまって、そして健康を損なってしまうということにもなってしまうわけなんです。ですから自分の心を非常にリラックスした状態に保つということは、たとえ宗教に信心がある人でもない人でも非常に大切なこととなっているわけです。以上の3つの理由から私は愛情と慈悲の心を高めるということがいかに大切かというお話をしています。でもちろん宗教を受け入れるかどうかというのは個人の自由です。そして特に人間に関して言いますならば、人間は社会生活を営みながら生きていく人間ですので、お互いの人間関係というものがどうしても入ってきます。でその中で自分自身の心の中に他者に対する思いやりと優しさがある場合、これは必ずしもその人自身に大きな効果をもたらすものであるわけです。ですからそのような理由から世俗の倫理観というものは非常に大切なものとなっているわけです。まず每制作哪里啊？这个谢谢人的业界青年制作留下亲友的，但同样，现有哪里啊？来把业界当然是没明白，什这个强制国家，什个西的国家，真正个老中到熟吃当土呢，那边ገብ起，安的有一位但现有老中这样地套了，但能什个。南下到是忙着下去的，生给的地基高了到熟切子，老中了这头呢，确实给这边不些，这当个俺是 common sense 培育起来的 ，holistic common sense， 第二个套呢，生里啊，这个西地方呀，老中到忙着这头呢，俺就讨论出这些问题，单单这强制忙着去被建议，西地忙着呀。我呢，这个没刚刚特别可多了，这个生个男呢，刚刚当年起来呀，判到单的用的。到底讲是日本下下呢，亚界全部去没弄过来，但这个亚界你们去这样套里啊，当时白纸系统呢 ，research 到是你们是忙是几个人呢？这两个全部来，找弄过的三界别到弄过去三界别去了去弄过去查掉的，你现有推荐。要啥的，他这头中地讲里啊，这个 secular ethic 的到是学得下去，这里是什么等于呢？这这样子的，在现前要的，像到什么网上苦读的些，就 research 到前头呢，俺们这个的啥子开始的这个就 experiment 做了些，就拉在哪了，就强制工业个说了。这个 mindfulness 我们要说的，真正前呢，判到各路用的些程度啊，代表罗卡些哪真的程度啊，在这台的，但在日本的话到什么当中呢？要么的程度，そこで、私たち人間社会の中におきまして、私たち、世界的に見ましても現在の世の中の中におきましては知識や教養が非常に高められた人たちというのがだんだん増えているわけなんです。ですからそういった知識というレベルだけのものではなく、私たちの心の中の良き質を高めるという部分の教育をもう少し加えていただければどうかというのが私の考えであるわけなんです。
なんです。つまり私たちの心の中に、心というものはどのような機能をするものかというようなものをもう少し、勉強する機会を作り、そして自分自身が自分の心を上手に訓練していくということによって、自分の心の中により幸せな状態をもたらすことができるということを教育を通して少しずつ広めていくことができたら素晴らしいのではないかと思うわけです。これは宗教的なお話をしているわけではなく、全く常識的なレベルにおいてもっとホリスティックに全体的に人間性というものを考えたときに、この21世紀を生きている私たちにとって一番必要とされているものではないかと私は思うわけです。お一人お一人の心の中に他者に対する思いやりがもう少し高められてきたとき、それが自然にその人自身の心の平和を高めるということになり、それがひいては世界平和へとつながる原因となってくるわけなんです。ですから現在私たち人間は今さまざまな人間としての問題をたくさん抱えているわけなんですけれども、特に日本のような非常に物質的に向上の高められた国においては第2番目の向上としてこの心のレベルにおける向上というものを少し合わせて考えていただければ良いと思います。そのためにはもう少したくさん心に関するリサーチというものをしていただいて、で日本というのはもともと伝統的に仏教国ですので、そのようなことも考え合わせた上で皆様方の近代教育に基づいた知識や教養というものに加えて、この世俗の倫理観を通して一人の良き人間として生きていくということがいかに大切なことかということをもう少し広めていくことができたらと思うわけなんです。ですからこのような部分においては、例えばアメリカの中ではすでに過去何年間にわたってそのようなリサーチがすでに行われているわけなんです。つまりある種の大学の中では愛情について瞑想をする、あるいは注意深さについて瞑想をするということを実際に学生たちにしてもらって、そして何週間後かにその研究結果を見るというようなことを見てきますと、非常にそういうようなことが役に立っていると、その個人個人の学生たちにも本当に心がより静まってくるという研究結果が出ているわけなんです。ですから皆様方日本の中でもぜひそのような方向性を探っていただいてはどうかと考えています。加上啊 some kind of social transformation through secular ethics education. I think very possible. ですからそのような社会的なレベルにおける良き変容を遂げるということがこの世俗の倫理観を通して大いに可能であると私は思っています。つまりお祈りをする、祈願をするということだけで社会的な良き変容をもたらそうとすることは少し難しくなってしまうからです。やはり日本ね、コンピューターさ、手術さ、テクノロジーさ、やり手全部とは、デジゴーとはね、全部手術では顔され。そして日本の中ではコンピューターや科学技術といったものは大変素晴らしく発展しているわけですけれども、単にそれだけの部分で私たちの心の中に平和をもたらすということはできません。そして皆様方の国ではとてもいいカメラがたくさん作られていると思いますけれども、体の中の X 線などはうまく撮れるかもしれませんけれども、心の中の状態を映し出すカメラはいまだに作られていません。私たちの心というものは私たちの目で見ることはできないものであるわけなんです。しかしその目に見えない部分にもう少し一人一人が努力して少しでも良き変化をもたらすということをすることはとても大切なことだと思います。宗教的な観点からこのような努力をしても世界全体を包含することはできません。そこでこの世俗の倫理観というものに基づいて全ての人たちがより良き人間になるという努力をすること、そしてそのようなことを教育を通して普及させていくということこそ大切だと思います。日本ではhow serious gap rich and poor? I think quite serious. And then also about corruption.
I think that also a little bit, I think, serious. How? 日本の中では貧富の差が激しいということも非常に深刻な問題なのではないかという気がします。そして社会的な腐敗というようなものがはびこっているというのもかなり深刻ではないかと思いますが、皆様いかがですか？ Small or big? 小さな問題でしょうか、とても深刻な問題でしょうか。So, you see, I think 정말 가석할리에도 그렇게 해서 corruption 해야 되기 빼대도가 나서 사업시도가 そしてこの腐敗、そして堕落といった問題は、社会的な堕落といった問題は日本だけではなくこの世界中で非常に深刻な問題となっています。다른 식 유축 개발이 배 탑적으로서 너도 잘하셔야 そして貧富の差ということもこの世界中のすべての問題の源になっているのではないかと思います。So this is lack of ethics, principle. だから長年 서울에 여러 따주 만당에 뛰는 거다. そこでそれはなぜ起きているのかといいますと、それが倫理観の不足ということからそのような問題が人間社会に起きているのではないかという気がします。つまり一人の良き人間として生きるというその心意気のが足りていないからだと私は思うわけです。So, thank you. That's about my talk. Now some questions. 以上が私のお話です。で、ここから質疑応答の方に移っていきたいと思います。質問者の方、先ほどのように前の方に出てきていただけますでしょうか。야, 제가 상관로 퇴임 신부제, 잠등이 사바를 15년째 대해서 투치 수인. 皆様方、本当に心から真摯な態度で私の話を聞いていただきまして本当にありがとうございました。そしてたくさんのご質問をいただいたことも皆さんの熱意の表れだと思います。本当に心から感謝しています。そしてこの講演の準備をしてくださいました方々、ご尽力いただきました方々に心から御礼を申し上げたいと思います。ありがとうございました。나한테 일본이야 생활을 연배거들이야 지금 도난층에 망도 루이베서 수도 そして最近私は毎年のように日本を訪問させていただいているわけですが、その度に私の話に関心を持ってくださる方がますます増えていると本当に感じることができます。大変嬉しく思っております。ありがとうございます。엔차도 코리아네 차도 청아대 로송단제대 청아 연벌이 투치스기 そして韓国のから遠くからいらしてくださった方々も旅費なども大変だったと思いますけれども、それにもめげずにいらしてくださって本当に嬉しく思いました。ありがとうございます。인터뷰로 준비했나? 야 마음발이야. 지금 사자카 맨날 시작 로모가체 사지간이야. 지금 되니 여보서 좀체 애한지 님은 숨 시즈름데 만 대셔로 마 자야든지 지기이나 야오명의 삼차인 そしてもしすべての条件が揃ってそういうようなことが可能であればということなんですけれども、将来的にやはりこの仏教のお話をする、つまり法話をするということを一つの場所で落ち着いて3日4日法を説くというようなことがもしできるのであるならば本当に素晴らしいと思います。これは私の一つの願いです。지금 생리고 캐바전에 염돌이야 구두차전에 내 다른 여자랑 그래서 들라 지권을 그래서 그런 사람 생리고 전에 염도 수업을 다 들라 니 권을 수업을 저 뒤뒤에 삼자시야 총 다 마음벌 지 일본 사람들이야 지금 서툰에 야오야다스 지금 낭주 생리다 and modern science 구두차전에 야 지금 일본 사람 서툰에 그냥 그전 통수
そしてこれもまたもう一つのアイデアなんですけれども、約2週間ぐらい前にダラムサラで5日間科学者との対話という会議が5日間開かれました。でその時に私は思ったんですけれども、将来そしてその心と生命会議と言われます、マインド&ライフコンフェランスと呼ばれますけれども、心と生命会議が第23回目を数えているわけです。それだけの長い間、芸家は科学者との対談を続けてこられたわけなんですけれども、将来的にもし日本の中でそのような仏教者としての科学者の方々との対話ができるような機会がもしあれば、それも大変素晴らしいことではないかと楽しみにしております。南北유럽명에서나라리야지금 낭주 과정에 리서치 결과 중에 그걸 맞대로 또 다들 일본 차샤나 남발로 고 차대야래 아도 구두차 좀 대도 そしてもちろん西洋社会の国々からもご招待を受けて、そして仏教の解説をするというようなことももちろんあるわけなんですけれども、私の心の中では西洋社会の方々は仏教国の方ではないということから、ちょっと心の中で快適ではないような気がしてしまうわけなんです。しかし日本の方々はやはり仏教国の方ですので、私も心の底から気持ちよく皆さんに法を説くということができますので、本当にそのようなことが実現すると良いと本当に願っています。자장아 나도 들이 차야게 처리 차리야 자서 자신 검자 지고면 베체 베스망슬로 そして日本の方々は禅が結構普及していると思うわけなんですけれども、そのような禅だけで難しく座っているということだけではなく、経典類そして解説書の類をたくさん勉強してください。ぜひお願いいたします。Thank you. Thank you much. ありがとうございました。ダライラマ法14世ありがとうございました。大きな拍手でお見送りください。